カーキのドラムの、高橋光介です。今日はですね、このもう一回いいですか。どうも、カーキのドラムの、高橋光介です。よろしくお願いいたします。今日はですね、同じカーキの鈴木くんの、DJ をやりたいと思っております。まだ呼んでねえだろ、この野郎。じゃあ、ジェフ君を呼びたいと思います。こちらがカーキの DJ、 はじめまして、カーキの DJ やってます、ジェフです。よろしくお願いします。今、あれですね、セッティングの際にちょっと問題があって、お前さ、大体さ、DJ なのにさ、スプリットケーブル買ってこないの。買ったんですけど、買ったんですけど、使えなかったでしょ。なんで使えないんだろう。勉強不足でした。頼むよ、はい、言って言ってよ、こうやろ。すいません。まあ、ということでですね、ジェフ君の DJ ですね。いいんですか。はい、空気も温まったところで。全然温まってないですよ。そう、ジェフ君以外の心は温まってないんで、ね、置いといて、はい、じゃあ、早速プレイの方をしていただけませんでしょうか。やらせていただきます。はい、なんか機材の説明とか。ベリンガーっていうメーカーなんですけど、新品で5000円で買えたっていう、はい、安い。そう、安いっすね。意外と使える。でもあれですね、昔だったらもっとなんか高いのしかなかったけど、今いろんな機材がね、今ね、多いですね。すごいリーズナブルです。あ、いいですね。多分まだ売ってるところあると思うんで、はい、まあ、欲しい人がいたら。そうですね、これでも全然 DJ でできますんで、ぜひ。なるほど、いいですね。このヘッドホン買ったんですよ。ああ、なるほど。これ、はい、オーディオテクニカ。オーディオテクニカ、これね、オーディオテクニカ。これは定番らしくて、もう低音がバリバリ聞こえるので、モニターヘッドホンとしては重宝できます。おう、はい、オーディオテクニカのさ、うん、なんかこう商品説明してもしょうがないじゃないですか。まあね、何の説明する。まずそもそも我々カーキっていうバンドで、かつこの4月もう過ぎた、あ、今日が4月4日なんですけど、はいはい、昨日ですよ、昨日。そう、昨日12時ジャストに、うん、アップルミュージックにイエイアルバムが出ました。いやいや、出ましたでしょ、そこ。公開じゃ出ましたよ。いやいや、去る4月3日、はい、深夜12時ジャストに、はい、Apple Music に、はい、新しいアルバムが出ました。そういうのをやっていかないといけない。そうね、サードアルバムの、そうですね、宣伝も含めて、ね、はい、こうやって2人でね、撮影をやらせてもらって。そうですね、サードアルバムで何をやったか。もともとそのナイトクルージングでは、はい、あのリズムのトラックはあのジェフ君が作ったんですよ。ああ、違う、それは違いますね。あ、エフェクト、それでエフェクトした。あ、これで、こっちで、これです、これです。あ、そうなんですね。結構やっぱ DJ ミキサーとしては、はい、まあ、必要不可欠なエフェクト機能がついてるんですよ。なるほど。え、どんな音できるんですか。ボコーダーとか、 あとリバーブ、あとリバースリバーブ、あとエコー、うん、もう俗に言う、まあ、いろいろあるね、フェーザーとか。そうですね、10種類ほど入ってまして、はい、あ、なるほど。まあ、それでちょっとエフェクトをかけるという、ちょっと試したら、なんかやってみましょうか、はい、じゃあ、リバーブリバーブ、はい、いきますよ、はい、リバーブ、それリバーブ感、はい、リバーブかけます、はい、リバーブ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 っていうのはお風呂的なやつ、お風呂のなんかちょっと響くか。ありがとうございます。じゃあエコーで、はい、エコー、いや便利ですね。結構便利っす、うん、あれはだいぶ一緒でした。よかったっすね。でやっていただきましょうかね。やっちゃいますか、はい、今回使わせていただく、うん、曲なんですけど、うん、我々も所属させていただいている、はい、ビヨビヨさんとか、ビヨビヨさん、はい、アーティストの方々からミックスをさせていただこうと思いますので。なるほど、結構な数の曲が流れます。
イエイ。曲を聴いていただいて、はい、気になる方はぜひビヨビヨのサイトをご覧ください。